東北地方に停滞する秋雨前線に向かって暖かく湿った空気が流れ込むため、東北から九州は雨雲が発達しやすくなっています。局地的に雷を伴って非常に激しい雨の降るところがあるでしょう。大雨による土砂災害や低い土地の浸水などに警戒してください。一方、今日も広く季節外れの暑さが続く見込みです。予想最高気温は熊本で37度など、九州や関東を中心に猛烈な暑さになりそうです。熱中症対策を続けてください。